高橋宏斗投手が投げへん日みたいな。そうですね。彼が投げる日ったらちょっと投げない日でもなんか同点で終わってしまったんですよ。高橋宏斗君は防御率1位で 0.54 しかない。でも高橋宏斗みたいな。明日が23歳、確か誕生日。